Q です。今回は伝説の音ハメのパイオニア、オーバードーズのデビュー作にして優勝したネタのショータイムを解説付きで見ていただきたいと思います。ユニティからオーバードーズへの経緯は後のメジャーデビューへの奇跡ダンサー Q 覚醒編にて公開します。優勝した時の動画がなかったので、今回は優勝後の名古屋での伝説のショータイムをお届けします。さっきに言うておきますが、秘蔵 VTR すぎて撮ってんの誰やねんってなるぐらいええとこでピンボケ連発します。それでもかまへんよって言ってくれる心が広くて優しいそこのあなた、ぜひ最後まで見てくださいね。前半はまるでバトルかくらいな感じでソロダンスをグリュングリュに踊って、優勝ネタはラストに踊っています。ほんでなぜかヨネ君休みで、マナブと二人用のダンスになります。名古屋で仲良しのカンノリとかみんなが一緒に踊ってるんで、こいつ誰やねんと思わず温かく見てあげてくださいね。それでは見ていただきましょう。まずはマナブのソロから。マナブはオーバードーズで初コンテスト出場でいきなり優勝したんで、この頃すでにイケイケやったな。この終わり方はジャズダンスのポーズで完全にジャザーやな。声援ほんまやる気出るよな。ありがとう。この頃のソロはいかにエグいダンスをするかで、俺もイケイケでした。あ、カンノリや。カンノリはディスコ時代からの連れで、ダンスのジャンルは防具とかバックのはずやねんけど、ヒップホップでも参加してます。なんか進化しすぎたペンギンみたいじゃない俺。タッチウェーブからのタッチウェーブ、またタッチウェーブ、ぐるんぐるんいくな。足首いらんのか。オーバードーズのこっからが優勝ネタです。
これ全国大会への切符をかけたダンスディライト西日本大会優勝後のショータイムやってんけど、この後全国3位になった先にアップしてるこの動画に繋がるんやけども、この宇宙ネタはヒップホップへのこだわりをある意味捨ててましたね。やっぱり文化が違うし、かっこよく見られたいより面白いことして勝ちたいに変わりました。オーバードーズ、実は当初は俺の大親友のまこっちゃんと4人チームやってんけど、大会前に足を怪我して出られへんくなったよね。中学校から同じでディスコ時代にカローラ2で一緒に準優勝したのがまこっちゃんだから、オーバードーズで出るときは出たくても出られへんくなったまこっちゃんの分まで精一杯頑張りました。審査員とかやらせてもらうようになって、技術はもちろんやけど、コンテストで勝つチームには特別な気持ちとか伝わるチームがやっぱり多いよね。ただやりたいだけのことをやるんじゃなくて、人の喜びにつながる自分を見せれた時にエンタメ界に必要な存在とされるんやろうね。誰もやってないことをやるのはとても勇気がいることやし、それを認めさせる力も必要やと思う。俺らもこの時たまたま発想とタイミングが合わさっただけで、もっと違う面白いこと考えてるチームもたくさんいたはず。現にジャンルちゃうけど、後にアミューズで同じ所属のパニクルーの前身となるパケラッタ 3D クルーがそうやったしな。体揺らしてドドドドドドって同じ西日本大会でやってて2位やったしな。ジャパンで俺らが3位になった時、宇宙ネタに変えてパケラッタはネタ変えずにジャパンに出て準優勝したから、俺らもネタ変えずに出た方が良かったかなってみんなで話してました競い合うことはええことやと思います。なんぼでも悔しい思いして這い上がる精神はめっちゃ人間成長させるし、自分でもわからんおもろい自分発見になりますからね。というわけで今回はオーバードーズ初優勝ネタの動画でした。次回のダンスもお楽しみに。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくね。